皆さんこんにちは、しゅんでございます。やっとねこれ交換したいと思います。クラッチのカバーですね。GPX2 段になってるんですよね、カバーが。本当やったらねここを全部外さなダメなんですけど、こういう風になってて、今回これ磨いたんで、ようやくというかね、やっと、交換する日が来ました。多分そんなにね苦戦はしないと思うんですけども、交換していきたいと思います。多少ねオイルは出ましたけど、そんなにちょっと傾いてるね、向こうにね。こんな感じですね。でこのホーリングですね、これを交換しないとダメですね。
感じですね。あとはね、うち交換していきましょう。はい、こんな感じになりました。どうでしょうか。まあね、バランスがちょっと悪かったんで、こっちがね、磨いてたんで、気になってたんですけどね、こちらのケースごと行こうと思ったらね、また大変なんで、ちょっとね、カバーだけ変えてみましたという動画です。動画がね、面白かったなと思う人は、チャンネル登録、高評価をお願いいたします。それでは次回動画でお会いいたしましょう。失礼します。さようなら。